こちらのエアコンは AI 搭載でお部屋の温度と湿度を自動で調整してくれるんですよ。あらまあ、AI っていうのは賢いんじゃね。私のことも調整してくれるんかい？おばあちゃんをですか？そうよ。腰が痛い時は温めて、かくて眠れない時は冷やして、ついでに年金も増やしてくれたら最高じゃ。それはもう家電じゃなくてヤガミです。って、神様付きのエアコン一つ頼むわ。ちゃんちゃん。